金子すく十字路チャンネル、本日のゲストはサッチーさんです。サッチーアイビン、ええ、サルコトニガセブラ、よろしくお願いします。Everyone, I'm Sachi. Thanks for having me. よろしくお願いします。ハエバルクロスロードというですね、まあハエバル十字路、金子すく十字路の歌を歌っているという、ことを聞きつけて、今日はこのチャンネルに出ていただくことになりましたけども、うん、はい、ありがとうございます。でサッチーさんが今宮平なんですかね。はい、うん、元々は。うん、金子すくです。金子すくで、うん、このサッチーさん、そう、僕らが知ったのは秋のりなんですよ。秋のりが、うん、そうですね、あのラジオ沖縄の、うん、社員の方から、うん、早バルって言ったらサッチーさんじゃないって言われたんです。早バルといえば、早バルといえばサッチーさん、なんか早バルクロスロードって曲弾いてるよ、ラジオ沖縄のちなさんから教えてもらいましたね。ライブハウスセッションとかご一緒させていただいてます。あ、そうですか。最近ラジオ沖縄で新番組が始まったんですけど、うん、日曜日のグループ、はいはい、それの番組にも、うん、サッチーさんの曲が使われてるらしいです。マジっすか。はい、エンディングで、おっ、うん、今語ってます。ああ、エンディングで。サッチーさん、メガネが2つですね。あ、これこれ老眼鏡です。ダイソーの100円の老眼鏡ですね、これ。このサングラスは、3期1日橋店で900円ぐらいです。あ、そうですか。あのジョン・レノンが好きでですね。ああ、ジョン・レノンは大体5個ぐらいやってたんですけど、サングラスは。マジですか。ちょっと鼻の高さの関係で、2個がちょっともう、やっとかなという感じです。今日は、沖縄本土復帰50周年が5月15日に控えてるということで、うん、そのハイブルクロスロードが、そのやっぱり沖縄戦のこともこう触れている、そういう歌なので、うん、せっかくだから、この5月15日の近くに当てて流したいなというふうに思ってるんですね。はい、何年前に作られたんですか？23年か4年くらい前ですね。もう相当前ですね。昔ハエバル十字路って言ってましたけどね、うん、今金城十字路って言ってますけど、うん、そうですね、うん、バスのアナウンスでも次はハエバル十字路って言ってましたけど、ね、ああそうかそうか。そのハエバル十字路のなんか思い出みたいなのあったんですか？仲良し食堂行きましたよ。僕は行ったことないんですけど、やっぱすごい食堂が美味しかったっていう。はい、ちゃんぽんとかですね。そばも美味しかったですし、僕のおじいがそばが好きで、はい、うん、仲良し食堂さんに出前でお願いしたこともあるんですよ。出前もやってたんですね。やってなかったかもしれないですけど、特別なんか。なるほど、ね、うん、ちょっと足が悪かったので。うん、仲良し食堂はなんか、先輩方にお話聞いたら、ハイバル十字路の思い出の中に必ず出てきます。さらにこのちゃんぽん、ちゃんぽんも必ず出てきますね。ちゃんぽんが美味しかったっていう。この後歌っていただきたいなと思ってるんですけど、今ハイバル文化センターで、本土復帰50周年の企画展やってるんですよ。うん、なので今日はサッチーさんの歌と、うん、この文化センターの本土復帰50周年の企画展と合わせてちょっと皆さんにご紹介できたらなと思いますので、うん、はい、ではお楽しみに。与那原向けから十字路、大里向けから十字路、首里方面から十字路、那覇方面から十字路、道案内のスタート地、金城すく十字路。まあ in the morning sunshine smiling high by crossroad traffic jam in the morning
上陸してきた鉄の暴風、原っぱの十字路で勢いを強め、そして去っていった。小さな島で戦争と平和が交差したクロスロード、これなんですか？曲げてる？曲げるよ。あら、わからん。いや、どういうことですか？何回会ってもでかいけど、芯がしっかりしてる人、頼れる声がでかい人。ピンポンパンポン元気です。私は今日も元気です。ピンポンパンポン元気です。私は明日も元気。